もやしはレンジで加熱しないで。もやし特有の匂いが揮発して臭い料理になっちゃうの。苦味やえぐみも水溶性のポリフェノールだから少しめんどくさいけど1分ほど沸騰したお湯で茹でてね。ざるにあけて粗熱を取ったら塩 2g、味の素 2g、ごま油 15cc、胡椒少々、アイラップに入れてもみもみ冷蔵庫で1時間放置。高級焼肉屋さんで出てくるもやしナムルと同じ味になるよ。